ウクライナ戦争の影響で世界はどう変わったのか。2022年2月、ロシアがウクライナへ侵攻。この出来事が単なる一国の紛争と思われていたのは最初の数週間だけだった。しかし今やこの戦争は世界のパワーバランスを激変させる大事件へと発展している。ウクライナ戦争がもたらした影響は単なる軍事衝突にとどまらない。西側 vs ロシアの新冷戦。世界は2つの勢力に分断されつつある。経済戦争の激化、制裁、エネルギー危機、インフレの連鎖、食糧危機と資源争奪戦、ウクライナ産小麦の消失がアフリカ、中東を揺るがす。軍事技術の進化、ドローン戦争、AI 戦略、未来の戦争の形が変わる。この戦争がどのように世界を変えたのか、そしてこの戦争が終わった後世界はどうなるのか。今回はその全貌を徹底解説していく。2025年現在の戦況と停戦交渉の動き、ロシア軍とウクライナ軍の最新の軍事バランス。現在ウクライナ戦争は長期化し泥沼状態に陥っている。開戦当初ロシアは短期決戦でキーウを陥落させるつもりだったが、ウクライナの強い抵抗と西側の支援により作戦は失敗。結果として戦線は膠着状態に陥っている。現在のロシア軍とウクライナ軍の戦力を比較すると次のような状況になっている。ロシア軍総兵力約60万人、ウクライナ軍約30万人。ロシアは追加徴兵を続けるも戦死者増加で兵力維持が困難に。ウクライナは NATO の訓練を受けた精鋭部隊を中心に再編。戦車数ロシア約2200両、ウクライナ約1100両。ロシア軍は損耗した機90や機72を補充。一方ウクライナはレオパルトニーやエイブラムスの供与を受けている。航空機ロシア約1000機、ウクライナ約300機。ウクライナは F16 の供与が進むがロシアの Su-35 には数で劣る。制空権はロシアが依然優勢。ドローン運用数ロシア約3000機、ウクライナ約1500機。ロシアはイラン製ドローンを活用し、ウクライナもバイラクタル TB2 を軸に防衛線を強化。兵士の士気ロシア低下気味、ウクライナ高いな疲弊。ロシア軍は徴兵兵の士気が低く、ウクライナは防衛意識が高いものの長期戦による消耗が深刻。停戦交渉の最新状況。2025年に入りウクライナとロシアの停戦交渉が本格化しつつある。しかし両国の要求は大きく乖離しており合意には至っていない。ウクライナの要求、ロシア軍の完全撤退、領土回復、クリミア、ドンバス含む戦争犯罪の責任追及。ロシアの要求、占領地の正式な編入認定、ウクライナの NATO 非加盟保障、経済制裁の緩和。特にロシアは占領地の支配を強化しており撤退の意思は見せていない。これに対しウクライナは西側の支援を受けて戦争を継続する構えだ。戦争がもたらした経済的影響、エネルギー、インフレ、制裁、エネルギー市場の変化。ウクライナ戦争は世界のエネルギー市場に大きな影響を与えた。ロシア産ガスの輸出激減。ヨーロッパ諸国はロシア産エネルギーからの脱却を進め、アメリカのシェールガスが代替供給源となった。中東、アフリカが台頭。カタールやサウジアラビアが天然ガス市場で存在感を強め、世界のエネルギー供給マップが書き換えられた。インフレと世界経済、食料価格の高騰。ウクライナとロシアは世界の小麦輸出の大部分を占めていたが、戦争により供給が困難。特にアフリカと中東の国々が大打撃を受けた。経済制裁による影響。西側諸国はロシアへの経済制裁を強化し、ロシア経済は縮小傾向にある。一方でロシアは中国やインドとの経済関係を強化し、西側依存を減らしている。ウクライナ戦争が生んだ新たな冷戦構造。ウクライナ戦争の長期化により世界はかつての冷戦時代を思わせる二極化が進んでいる。西側諸国 vs ロシア、中国の対立構造が強まり国際秩序が大きく変化している。西側諸国の動き、 NATO の拡大。フィンランドとスウェーデンが正式加盟し NATO は東欧での影響力を拡大。ウクライナへの軍事支援強化。アメリカ、ドイツ、フランスなどが継続的に兵器を供与。経済制裁、ロシアへの金融制裁をさらに強化し貿易制限や技術供給の遮断を実施。ロシア、中国の動き。ロシアの対抗策、経済制裁の影響で中国、インド、中東諸国との貿易を強化。中国の影響力拡大。ロシアからのエネルギー輸入を増やし経済的な主導権を握る。非西側ブロックの形成。ブリックス、ブラジル、ロシア、インド、中国、南アフリカを中心に西側と対抗する勢力を拡大。こうした動きにより世界は再び東西対立の時代に突入しつつある。
軍事技術の進化と未来の戦争。ウクライナ戦争は未来の戦争の在り方を大きく変える分岐点となっている。AI が指揮する戦争。AI が戦況をリアルタイム分析し、最適な戦術を自動で指示する時代に突入。ウクライナ戦争でもドローンや自動兵器が AI によって運用され、人的被害を最小限に抑える戦闘が進行中。ドローン戦争の進化。超小型、高性能ドローンが増え、従来の戦闘機よりも効率的な攻撃が可能に。ウクライナ軍はドローンを駆使し、ロシア軍の戦車を破壊。ロシアもイラン製ドローンを投入し、ウクライナのインフラ攻撃を強化。極超音速ミサイルの実戦投入。マスハゴ以上の速度で飛行するミサイルが従来の防空システムを無力化。ロシアはキンジャール、アメリカはダークイーグルなどの開発を進める。宇宙戦争の可能性。軍事衛星の重要性が急上昇。ウクライナ戦争ではスターリンクが戦場での通信を確保し、戦局を大きく左右。ロシア、中国は敵の軍事衛星を攻撃できる衛星迎撃兵器の開発を進める。もしウクライナ戦争がなかったら、ではもしロシアがウクライナに侵攻していなかったら、世界はどうなっていただろうか。世界経済はもっと安定していた。エネルギー価格の高騰はなかった。インフレも抑えられ、物価上昇は緩やかだった。グローバル経済はスムーズに動き、成長率は高かった可能性がある。 NATO の拡大はなかった。フィンランド、スウェーデンは NATO に加盟せず、ロシアとの緊張はなかった。欧州の安全保障は現状維持のまま、軍事費の増大は抑えられていた可能性がある。軍事技術の進化は遅れていた。ウクライナ戦争がなければドローン戦争の発展は遅れていた。極超音速ミサイル、 AI 戦争技術の開発ペースもここまで速くならなかったかもしれない。つまりウクライナ戦争がなかった世界では、もっと平和で安定した状況が続いていた可能性が高い。戦争で莫大な利益を得た勢力とは。ウクライナ戦争はロシアやウクライナに甚大な被害をもたらしたが、一方で巨額の利益を得た勢力も存在する。ここでは戦争によって利益を得た主要なプレイヤーを詳しく見ていく。軍需産業。戦争は最高のビジネス。戦争が続く限り武器の需要は高まり、軍需産業は莫大な利益を生み出す。アメリカの軍需企業の株価が急上昇。ロッキード・マーチン、対戦車ミサイル F16 戦闘機を供給。レイセオンテクノロジーズ、パトリオットミサイルシステムを提供。ボーイングロケットシステム、戦闘機を輸出。ノースロップ・グラマン無人機、 AI 兵器の開発加速。アメリカの軍需産業全体で2022年からのウクライナ戦争により数兆ドル規模の契約が結ばれており、戦争が続く限り利益が膨らみ続ける。ヨーロッパの軍需産業も活況。ドイツのラインメタル、レオパルト戦車の製造、補修で収益増加。イギリスの BAE システムズ、ウクライナ向け砲弾、装甲車を大量供給。平和になると儲からないという構造上、軍需企業は戦争が続くことで莫大な利益を得ている。エネルギー産業。ロシア制裁の裏で儲けた国々。ウクライナ戦争の影響でロシア産のエネルギー供給が大幅に削減され、その代替としてアメリカ、中東、アフリカのエネルギー企業が莫大な利益を得た。アメリカのシェールガス企業、エクソンモービル、ヨーロッパへの液化天然ガス、LNG 輸出が増大。シェブロン、ロシア産ガスの代替としてアメリカ産のガス需要が急増。中東、アフリカの石油輸出国、サウジアラビア、ロシア産原油が減少したことで原油価格が上昇し、サウジの国営石油企業が大幅な増収。カタール、ヨーロッパへの LNG 供給が急増し、新たな市場を開拓。ロシア産エネルギーに依存していたヨーロッパ諸国が代替供給を求めた結果、アメリカ、中東諸国が大きく儲ける構造になった。中国、漁夫の利を得た大国。中国はこの戦争を利用し、ロシアとの関係を強化しつつ、アメリカとの競争においても戦略的に有利な立場を築いた。ロシアの資源を安く買い占め、ロシア産石油、天然ガスの輸入を大幅に増加。ロシアとの貿易量が過去最高を記録。ドル支配の弱体化を促進。人民元での貿易決済をロシアと合意。ドル支配からの脱却を進める。ブリックス通貨圏の拡大。ロシア、インド、ブラジルとの貿易で人民元決済を増やす。戦争が長引けば長引くほど、中国はロシアとの関係を強化し、アメリカ主導の金融システムから抜け出すチャンスを得ている。ウクライナ復興ビジネス。次なる戦後特需。ウクライナ戦争が終わった後、戦後復興事業が数百兆円規模の巨大市場になると予測されている。インフラ復興関連企業、アメリカ、EU の建設企業が参入を計画。鉄道、道路、
都市開発の再建プロジェクトが欧米企業により主導される見込み、軍需企業も戦後市場に進出、ウクライナの防衛産業を強化するため、新たな兵器開発、生産拠点が設置される予定。この戦後復興事業は、第二次世界大戦後のマーシャルプランに匹敵する規模の経済プロジェクトになると考えられている。戦争が終わらない理由、利益がある限り終わらない。ウクライナ戦争が続くことで、軍需産業、エネルギー産業、地政学的利益を得る勢力が存在するため、戦争が容易に終わらないという側面がある。アメリカの軍需企業は戦争が続くほど儲かる。エネルギー産業はロシア制裁による高騰で利益増。中国はロシアの弱体化と資源確保で有利な立場に。これらの要因が戦争の終結を難しくしている。戦争は誰かが儲かる仕組み。ウクライナ戦争によって甚大な被害を受けたのはウクライナとロシアの市民だが、一方で利益を得た勢力が存在するのも事実である。戦争が終わらない理由は利益がある限り続くからなのかもしれない。